これより東日本大震災津波岩手県大槌町合同追悼式を開式いたします。東日本大震災津波により犠牲になられた方々に心よりお見舞いを申し上げますとともに、お亡くなりになられた方々にお悔やみを申し上げます。私、本日の司会進行を務めさせていただきます熊谷舞子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まずはじめに大槌町虎舞協議会によります鎮魂の舞を行っていただきます。大槌町虎舞協議会は安堵虎舞保存会、向かい河原虎舞、陸中弁天虎舞、大槌城山虎舞の4団体からなる親睦団体です。本日演じる鎮魂の舞は三演目で構成されており、大地震で犠牲になられた方々を偲び、悲しい気持ちを表した追悼の舞、悲しみから立ち上がり未来に向かって羽ばたく私たちの気持ちを表した羽ばたきの舞、すべての悲しみを慰め沈める御霊沈めの舞、総じて鎮魂の舞でございます。追悼式で特別な舞を披露することが犠牲者の弔いとなり、同時に未だ震災の傷が癒えない方々の励みとなり、災害の風化を防ぐメッセージとなれば幸いです。
大槌町虎舞協議会による鎮魂の舞でございました。虎舞協議会による鎮魂の舞でございました。それでは開式の辞を大槌町副町長北田武美より申し上げます。北田武美より申し上げます。ただいまより東日本、ただいまより大震災津波、東日本岩手県大槌町合同追悼式を開式いたします。合同追悼式を開式いたします。合同追悼式を開式いたします。国歌演奏を行います。新型コロナウイルス感染予防のためご清聴はお控えください。感染予防のため皆様ご起立願います。国歌を演奏していただきますのは作曲家でピアニストの西村幸恵様です。西村様は震災直後から被災地にピアノを届ける活動、スマイルピアノ500を精力的に続けており、大槌町文化交流センターおしゃっちにもグランドピアノを寄贈していただいております。本日はおしゃっちに寄贈いただいたピアノで演奏をしていただきます。ご着席ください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 。続いて、東日本大震災津波で尊い命を亡くされた多くの犠牲者の方々のご冥福をお祈りし、黙祷を捧げます。14時46分の防災行政無線のサイレンに合わせて1分間の黙祷を捧げます。1分間の黙祷を捧げます。
皆様ご起立ください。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 黙祷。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 黙祷を終わります。ご着席ください。黙祷を終わります。ご着席ください。続いて岩手県知事達増拓也より式辞を申し上げます。達増拓也より式辞を申し上げます。式辞。東日本大震災津波から11年となる本日、岩手県大槌町合同追悼式を執り行うにあたり、尊い命を失われたお一人お一人の御霊に、岩手県民を代表し謹んで哀悼の誠を捧げます。11年前の3月11日マグニチュード 9.0 の巨大地震が引き起こした凄まじい津波により、本県において4675人もの方々の尊い命が奪われ、またこの震災に関連して470人の方々が亡くなられました。無情な津波は今もなお1110人の方々を行方不明にしたままです。ご家族の皆様の切なる思いが報われることを祈ります。ここ大槌町においても慣れ親しんだ町並みが消え、873人の方々が犠牲となりました。失われたものはあまりに大きく、哀戚の念に絶えません。犠牲になられた方々のふるさとへの思いを受け継ぐこと、そして東日本大震災津波の事実と教訓、復興の姿を確実に次世代に継承することは、この災害を経験した私たちの責務であります。岩手県では大槌川水門をはじめとする海岸保全施設の整備が進み、災害公営住宅の完成などにより応急仮設住宅にお住まいの方々すべてが恒久的住宅に移られました。昨年12月には三陸沿岸道路が全線開通し、
県土の縦軸横軸を構想する高規格道路ネットワークが構築され、岩手県の沿岸が一つになり、沿岸と内陸も一つになりました。命を守り、海と大地と共に生きるふるさと岩手三陸の創造という復興の目指す姿を実感できるようになってきました。一方で復興はまだ終わっていません。残された一部の社会資本を早期に整備し、被災された皆様の心のケア、新たなコミュニティの形成など一人一人に寄り添った支援を続けます。また主要魚種の不良対策や生業に関する課題に対し、被災地の実情に即した対策を講じます。一昨年から続く新型コロナウイルス感染症の広がりは、人の流れや消費活動に影響を及ぼし、被災地の復興にも大きな影を落としています。私たちは震災と復興の経験を生かして、感染対策を徹底しながら社会経済活動を進めてまいります。私たちは誰一人取り残さないという理念のもと、国連の SDGs 持続可能な開発目標を共有しながら、お互いに幸福を守り育てる希望郷岩手を基本目標とする岩手県民計画に沿って、さらなる段階の復興を進めてまいります。昨年は沿岸各地をつないだ復興五輪の聖火リレーなどを通じ、国内外からいただいたご支援への感謝と復興の姿を改めて発信することができました。また釜石市で開催された防災推進国民大会2021では、全国各地の防災教育関係者が一堂に会し、沿岸各地の震災語り部の皆様から震災津波の教訓を伝え、岩手が全国の防災減災推進の一翼を担うことができました。高田松原津波復興記念公園にある東日本大震災津波伝承館は、日本を代表する震災学習拠点として、開館から約50万人もの方々が来館しています。私たちは東日本大震災津波を語り継ぐ日条例の趣旨にのっとり、復興の歩みの中で得られた絆や支え合いの大切さを胸に、東日本大震災津波の教訓を伝承し、大切な人に思いを寄せ、ふるさと岩手を発展させることを誓います。犠牲になられた方々の御霊が安らかでありますように、そしてご遺族の皆様と私たちをいつまでも見守り続けてくださいますようにお祈りし、追悼の式辞といたします。令和4年3月11日岩手県知事達増拓也。続いて大槌町長平野光三より式辞を申し上げます。平野光三より式辞を申し上げます。暦の上では針に近づいているものの、まだまだ寒い日が続いています。
11年前の今日はさらに寒く、そして雪が降っていました。しかし、それ以上に心は凍りつき、目の前に広がる変わり果てた町の姿と、先の見えない暗い不安な夜は、決して忘れられない、決して忘れてはならないことだと思います。本日、多くのご遺族、ご来賓の参列のもと、東日本大震災津波、岩手県大槌町合同追悼式が執り行われるにあたり、犠牲となられたすべての御霊に謹んで哀悼の誠を捧げます。いまだに猛威を振るう新型コロナウイルス感染症の拡大防止のため、昨年度に引き続き、来賓者の数の制限や感染防止対策の徹底を図りながら、岩手県と合同で開催することとなりました。今から11年前の今日、午後2時46分ごろ、経験したことない大きな揺れ、その後に押し寄せた黒く巨大な津波が、今まで築き上げてきた町と多くの尊い命を飲み込んでいきました。犠牲となられた873名、いまだ行方不明の413名、合わせて1286名の方々、そして突然に永遠の別れを強いられた犠牲者のご遺族のことを思うと、哀悼の念に絶えません。震災で失ったものはあまりに大きく、喪失感、悲壮感に襲われ、心も体も極限の状態の中、それでも復旧復興に向け、歩みを続けた11年間でありました。震災により加速した人口減少や少子高齢化の中で、第9次大槌町総合計画に引き継がれた大槌町東日本大震災津波復興計画に基づくハード事業はほぼ完了し、そしてその完了したハード事業に新たな町づくりへの知恵や熱意を持って魂を吹き込んでいかなければならないと思います。今、第9次大槌町総合計画で定める魅力ある人を育て、新しい価値を創造し続ける町大槌への思いから、大槌町独自のにぎわいを創出するとともに、人とのつながりを肌で感じながら、誰もが安心して暮らせる町を目指し、社会、経済、教育等行政全般の事業に取り組み、その成果が見え始めています。大槌町の豊かな町、海で育つ岩手大槌サーモンの出荷が本格化し、不漁が続く秋鮭に代わり、町の水産業を支える新たな担い手となりつつあります。害獣として扱われていた日本鹿に新たな価値を見出すだけではなく、共同による地域課題の解決を目指す大槌ジビエソーシャルプロジェクトは、第5回ジャパン SDGs アワード特別賞を受賞し、その活動は全国から注目を集めています。小中学校では平成27年度に岩手県初の小中一貫教育校として開校し、その教育活動を県内のみならず全国に発信しています。特に地域と共同によるふるさと化の学習により、地域の良さや課題を自ら見出し、地域の一員として活動する姿は、新たな町づくりの原動力になろうとしています。
原動力になろう大津町の未来を支える大津高校では、高校魅力化事業を通して生徒たちが自分の将来を見据え、未来に広がる大海原を渡っていくために必要な力を日々学習しています。私たちは今少しずつではありますが、確かに希望に向かっています。あの日見た町の惨状から今を迎えることができたのは、11年前の今日、辛く険しい道のりになることを知りながらも、復旧復興に向け歩みを始め、そして歩み続けた町民の皆様と全国全世界からのご支援のおかげであります。心から感謝申し上げます。震災の悲しみや苦しみは生涯忘れることはなく、私たちはその悲しみと苦しみとともにこれからも歩んでいくことになります。それでも次の世代が同じ悲しみを背負わせないよう、忘れない、伝える、備えるをコンセプトとした震災伝承に生き長く取り組んでまいります。結びに亡くなられた方々のご冥福をお祈りするとともに、ご遺族の皆様のご平安を心より祈念申し上げ、追悼の式辞といたします。令和4年3月11日大津町長平野幸三。これよりご来賓を代表し、復興副大臣新妻秀樹様より追悼のお言葉を頂戴いたします。追悼の言葉、本日ここにご遺族をはじめ関係者の皆様のご参列のもと、東日本大震災津波岩手県大津市町合同追悼式が執り行われるにあたり、復興庁を代表して謹んで追悼の言葉を申し上げます。かけがえのない多くの命が失われ、東北地方を中心に未曽有の被害をもたらした東日本大震災の発生から11年の歳月が流れました。最愛のご家族やご親族、ご友人を失われた方々のお気持ちを思うと、今なお哀戚の念に絶えません。ここに改めて中心より哀悼の誠を捧げますとともに、被災されたすべての方々に心からお見舞いを申し上げます。震災から11年が経ち、被災地の復興は着実に進展しております。ここ岩手県においても、地元の皆様はもとより、岩手県大津市長をはじめとする関係機関の皆様の絶え間ないご努力とご尽力により、住まいの再建や復興まちづくりはおおむね完了し、復興道路、
復興支援道路が全線開通するなど、復興の総仕上げの段階に入っています。一方で被災者の心のケアや新しいコミュニティの形成、防災集団移転による元地等の活用、中核産業である水産加工業の売り上げの回復などには引き続き取り組んでいく必要があります。復興庁として今後も現場主義を徹底し、残された課題に全力を尽くしてまいります。震災による大きな犠牲のもとに得られた貴重な教訓を決して風化させることなく、防災対策に役立てていくことは我々の責務です。国民の命を守る防災減災を不断に見直し、あらゆる分野において国土強靭化に取り組み、災害に強い国づくりを進めていくことを改めてここに固くお誓いいたします。我が国は幾度となく国難といえるような災害に見舞われてきましたが、その度に勇気と希望を持って乗り越えてまいりました。今を生きる私たちも先人たちに習い、手を支えて前を向いて歩んでまいります。御霊の永遠に安らかならんことを改めてお祈り申し上げるとともに、ご遺族の皆様のご平安を心から祈念し、追悼の言葉といたします。令和4年3月11日復興副大臣新妻秀樹。続きまして、岩手県ご来賓を代表し、岩手県議会議長、五日市王様より追悼のお言葉を頂戴いたします。本日ここに東日本大震災津波、岩手県大槌町合同追悼式が執り行われるにあたり、岩手県議会を代表して謹んで哀悼の言葉を捧げます。多くの尊い命を奪い、本県に未曽有の被害をもたらした東日本大震災津波の発生から11年の歳月が流れました。あの日から本県では4600人を超える尊い命が奪われ、ここ大槌町でも多くのかけがえのない命が失われました。また懸命な捜索にもかかわらず、今もなお1100人を超える方々が行方不明であります。亡くなられた方々の無念さと、最愛のご家族を失われたご遺族の方々の深い悲しみに思いをいたしますと、誠に痛恨の極みであり、哀戚の念に絶えません。ここに改めて犠牲となられた方々と、そのご遺族に対し、謹んで哀悼の意を表しますとともに、行方不明の方々が一日も早くご家族のそばに戻られますようお祈り申し上げます。私たちは東日本大震災津波によって自然の脅威と命の尊厳、
人と人との絆の大切さを教えられました。これを教訓として心に強く刻み、風化させることなく後世に伝えることが今を生きる私たちの役目であり、犠牲になられた方々を慰霊するものであると存じます。県議会といたしましても、昨年の2月定例会において東日本大震災津波を語り継ぐ日条例を議員発議により制定したところであり、復興に全力を傾注することはもちろんのこと、悲痛な歴史を繰り返さぬよう引き続き命を守り、安全で安心な暮らしを支える地域づくりに一層努力を重ねてまいる所存であります。ここ大津町が豊かで美しい海に恵まれ、町民一人一人が幸せを感じ、魅力ある人を育て、新しい価値を創造し続ける町となりますことと、三陸沿岸が住みよい魅力ある地域へと発展することを心から願っております。終わりに犠牲となられた方々のご冥福をお祈りいたしますとともに、ご遺族の皆様方に心よりお悔やみを申し上げ、この災害からの復興を必ず成し遂げることを固くお誓いし、追悼の言葉といたします。令和4年3月11日岩手県議会議長五日市王。続きまして、大槌町ご来賓を代表し、大槌町議会議長小松則明様より追悼のお言葉をいただきます。追悼のことは、東日本大震災津波、岩手県大槌町合同追悼式の挙行にあたり、大槌町議会を代表して、ここに謹んで追悼の言葉を申し上げます。かけがえのない多くの命が失われ、東北地方を中心に未曾有の被害をもたらした東日本大震災の発生から11年の歳月が流れました。11年の歳月を重ねた今もなお失われた大切な方々への思いが薄れることはなく、日々の暮らしの中でありし日の姿や交わされた言葉を絶えず思い起こさせていることと拝察いたします。最愛のご家族やご親族、ご友人を失われた方々のお気持ちを思うと、今もなお哀戚の念に絶えません。ここに改めて
中心より哀悼の意を捧げるものであります。時の経過とともに東日本大震災津波体験の風化が懸念されております。今を生きる私たちは、あの惨状やその経験の中で得られた教訓を改めて心に刻み、後世に伝えていくという使命を果たしていかなければなりません。大槌町議会といたしましても、震災の体験や教訓をもとに、地域防災力の向上と災害に強い安全安心な町となるよう、引き続き消火台に真摯に取り組み、全力を尽くしてまいる所存であります。結びに御霊が永遠に安らかならんことを改めてお祈り申し上げますとともに、ご遺族の皆様のご平安を心から記念し、追悼の言葉といたします。令和4年3月11日大津町議会議長小松則明。続いてご遺族を代表し、羽賀俊明様より追悼のお言葉を頂戴いたします。本日ここに東日本大震災岩手県大槌町合同追悼式が挙行されるにあたり、遺族を代表して追悼の言葉を申し上げます。東日本大震災から11年が経ちます。町の復興は進み、多くの人たちが少しずつ日常を取り戻しつつあります。しかし11年経った今でも震災を忘れることはできません。あの日私は自宅にいて、少し遅めの昼食をとっていました。妻と母、息子夫婦、そして孫の6人で暮らしていました。その日は妻と母がうちにいて、病気がちの母は自宅療養中でした。いつもと変わらないありふれた日常、しかし今まで経験したことのない地震、そしてその後の巨大な津波がその日常を奪っていきました。地震が収まった後、避難するため母親をベッドから起こし、逃げようとした瞬間、津波が私たちを襲いました。巨大な津波は家ごと押し流し、私は崩れ落ちた梁の間に挟まって身動きが取れませんでした。凍える寒さに耐えながら、
母と妻の無事を思いました。津波が引いた後、私は運よく地域の方々に救助され、生きながらえることができました。救助された時、大人たちに勝って中学生の姿もありました。しかし妻と母は自分が救助されたところから少し離れた場所で遺体となって発見されました。あの日、もう少し早く避難を始めていれば二人は助かったかもしれません。今思えば、自分の好きなことばかりして妻には随分と面倒をかけました。二人の時間をもっと大切にすればよかった。母は療養中でしたが、解放に向かっていて、もう少しで元気になったかもしれません。11年経った今でも、後悔と寂しさが込み上げてきます。こんな日が来るなんて、11年前は想像すらしていませんでした。今は自宅を再建することができ、少しずつ震災前の生活を取り戻しつつあります。しかし、この寂しさや後悔はこれからも続いていくことでしょう。それでも私は強い気持ちを持って二人の分まで生きていこうと思います。そして東日本大震災を風化させず、次の世代に伝えていくことが、全国で発生しているさまざまな自然災害で私と同じ思いをする人を一人でも減らし、次の世代の未来を守ることにつながると信じています。最後になりますが、東日本で犠牲となられた御霊に哀悼の意を捧げるとともに、今なお行方不明となられている方が一刻でも早く家族のもとへ戻ることができるよう心から願い、遺族代表の言葉とさせていただきます。令和4年3月11日、遺族代表羽賀俊明。ご参列の皆様を代表しましての追悼のお言葉でした。続いて弔電を報読させていただきます。本日はお名前のみ読み上げさせていただきます。財務大臣鈴木俊一様、復興大臣西銘恒三郎様、衆議院議員品武史様、財務大臣政務官衆議院議員藤原隆様、衆議院議員小沢一郎様、衆議院議員木戸口英二様、参議院議員横沢隆則様、富田林市長吉村よしみ様、以上の方々から弔電をいただきました。それではただいまから弔電を奉納させていただきます。
岩手県大槌町にお心を寄せてくださっている皆様に心より御礼申し上げます。続いて東日本大震災津波で尊い命を亡くされた多くの犠牲者の方々のご冥福を祈り、ご遺族ご参列者代表の皆様による献花式を執り行います。それでは献花のご案内をいたします。被災者代表岩手県知事達増拓也。被災者代表大槌町長平野光三。ご来賓代表復興副大臣新妻秀樹様。復興副大臣新妻秀樹様。ご来賓代表岩手県議会議長五日市王様。ご来賓代表大槌町議会議長小松紀明様。ご遺族代表、羽賀俊明様。ご遺族代表、羽賀俊明様。
ありがとうございました。代表者によります献花を終了させていただきます。お亡くなりになられた方々のご冥福を心よりお祈り申し上げます。この後平式の辞の後にご参列者の皆様によります献花を頂戴いたします。最後に平式の辞を大槌町教育長沼田義孝より申し上げます。これをもちまして東日本大震災津波岩手県大槌町合同追悼式を閉式いたします。皆様、本日はご参列いただきまして誠にありがとうございました。以上をもちまして東日本大震災津波岩手県大槌町合同追悼式を閉式とさせていただきます。